節約最善公式チャンネル、イエーイ、イエーイ、I am小町、イエーイ、I am アキラ、イエーイ、いや、高橋和也です。手短に先週の出資馬の成績を振り返りつつ、今週をまあどんなレースが、どんな馬がどんなレースに出るのかっていう話をしていきたいと思います。はい、今日はそういう日です。どんなタイトルだっけ。あ、そうだったね、デビューするんだデビューするんですよ今週ね、はい、デビューするんだけど、はい、とりあえずは先週の、成績をね振り返っていきたいなというふうに思います。こちらですね、まあ、まず僕の、はい、マイウマ一覧。先週はね、このベールアップベルテックスノアルドゥゼ、久しぶりのピッテルスバッハが走ったという、はい、はい、こういう状態なんですけど、まあ、ベールアップがね勝ったんですよ。ありがとう。しかし強かったですよね。とにかくヒューが死にさせる。これちょっとベールアップ強かったの。いや、すごかったね、うん、ベールアップってね、いいのよ、見て。あの、前も言ったかもしれないけどさ、前も言ったかもしれないけどさ、これ一生クラス勝ったんだけどさ、前も言ったかもしれないけどさ、前も言ったかもしれないけどさ、なんだっけ、ツインクルブライド。そう、ツインクルブライドね。ツインクルブライドといえばほら、ツインクルブライドといえばあれ、ほらほら、週刊賞2着。桜花賞だろ、惜しいけどさ、もう週刊賞なかったしね、ツインクルブライドの頃って。まだオグリローマンとね、うん、ツインクルブライドね、そう、何回も話してるこれ何回も話してるよ。もうね、サンデーレーシングの方がちょっと、母ツインクルベールもルーラーシップもサンデーレーシングとか、ね、もうサンデーレーシングの決勝みたいな馬なんだけどね、うん、まあキャロットの馬ですけどね、ははははは、はということで、はい、はい、まあまだね、こうそこを全然見せてないですね、うんうん、まだ、1、2、3、4、5戦2勝ということでね、うん、成績も素晴らしいですよね。まだあんまり走ってないけど、だからそういうこと、そうやって言ってんだよ、だから俺の言ったことなかったことにすんなっつっていつも言ってんだよ。あのね、とある視聴者さんに言われたの。視聴者さん何言われたんだい。海外さんが簡単に小松さんが言ったことを、うん、というのがすごく分かりやすくていい。ああ、言われてたね。本当にすごいなんかフォローだなと思って、勝手にどんどん進んでっちゃうから、そこを海外さんが、まあ、自分の理解を深めるというか、こういう確認する意味でもこう、まあ、俺もそうなんだ、ね、そう、もう一回繰り返して、あ、なるほど。そこでちょっとその人はあんまり馬に詳しくない人だから、うんうん、そういうことかって分かる。ああ、なるほど、ワンクッションを送ってた。なるほど。でも 今のだけはでも彼女さん全く同じこと言ってたからでも、すごい、もう一回聞いてもらえ、もう一回言わせて素晴らしい成績だよね。ああ、そうだね、うん、素晴らしい。これ一応これダノンハーロックに一回負けてるんですよね、白毛のダノンハーロック。うん、ダノンハーロックこの間勝ってなかった。勝ってたような気がする俺は知らん、ちょっと分かんない。勝ってましたよね、ダノンハーロックね。だからやっぱりそういう馬なんですよ、松浦君が乗って、キューバ審査の。しかも結構さ、なんか後ろから疲れたりとか、なんか急にこうまくられてきてさ、うん、一気にっていう、その楽なあのペースでもなかったのに、上がり最速で、逃げ切ったと。いや、すごかったね。あとね、ノアルドゥゼはね、ノアルドゥゼは本当にあの単勝買ってね、応援してたんですけど、あー、もう本当あわやというか、いや、あわやっつかさ、もう、うん、なんだよ、ふざけんなよあいつ、あの2着じゃない、買ったやつ、名村神風、これね、3番人気率見て、すごいね、本当だ、うん、3番人気率、6番人気だから3の倍数、6番人気でもう本当に鍋圧が言ったら大変だよ、本当ですよね、ずっとアホになっちゃう。そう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 、カヤさんアホになれるデビューから読んでもらっていいですか最初からアホだから言ってんじゃん、テンション難しい。ああ、テンション難しい。一回落ち着かせて、はいはい、せーのやるときはもう、これあれなんですよ、僕宮田厩舎だから出資したんですよ、はい、本当ですか多分新規って書いてあったんじゃないですか。あ、そうそう、で宮田厩舎に入るって言われて、うん、でだから出資したんですよ。なんかアキラもプチノワールに行かないとかいう話で、じゃあ俺行こうかな。あ、そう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 、ましたね、うん、なんかこれ宮田厩舎に入るっていうのさ、もう言われてたんだ。あ、そうなんです、ね、うん、言われてましたよ、ね、そう言われてたから、あ、宮田厩舎いいよっつって、宮田厩舎に入るんだったらいいよみたいな、うん、で出資したんですよ。まあでも欲しいですね、はい、まあまあバグ回ってくるところがね、なんかローブの弟らしいっていうか、いいっすね、ローブの血ですね、それは。ああ、さすがです。ドゥゼもね、ちゃんと回ってきます、ね、回ってきたもんね、はいあとベルテックスですよ。いやー、これも惜しいです ね、 3着ね。でもいいよ、ブラジルカップ3着なんだよ俺は。もうブラジルカップっていうのは重賞、
リセットだね、オープン。オープン、ね、うん、はい、ね、いや、ほんとなんか自力をつけてきたな。いや、もうほんとね、このね、どんどんこの、なんていうの、上がっていくこの感じ、うん、そう、このオープン、オープン、オープン4戦目だね、だから、今回どんどん着順上げてるよね。そう、ちょっとたまんないですね、こういう、まあ、いいね、この、この戦績、見てこれ14着、2着、2着、3着、2着、10着、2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 着、ここからまた、ね、地方に行って、で、2回勝って戻ってくるっていうね。はい、すごいな。そうそうそう、いいですよ。あの、母がシリーズ当初なんですよ。おー、なんっけね。ねえ、カラスさん。うん、お前の馬だよ、お前の馬だよ。これ、藤原球場入ってなかったっけ、しかも。ああ、そうでしたっけ。ブラックタイドと、そうそうそう。で、うん。チーズオールザット忘れちゃうんだよね。出資したこんなもんですよ、カナスさん。ここに書いてあるんですけどね。ここに書いてあるね。おお、ほんとだ。はい、これはかなりね、 198% あの一応ね、うん、馬代との比較だけですけど、馬代と獲得賞金の、控除前の賞金との比較で 198% という回収率を叩き出してくれております。長く頑張ってほしい。これは素晴らしいですよ。この子はセンバちゃんになってないの、ね、なってないです、ね、オスって書いてあるね。はい、そして、はい、あともう一頭はね、あ、ビッテルスはいいんですか。ビッテルスはもう、もうやっぱ切れ味すごいですね、うんうんうん、スローペースだったんでちょっと残念な結果になっちゃいましたけど、はい、クッケン明けでね、かなりのちょっと休み明けだったので、うん、まあまあまあ、はい、うん、あのレースでやっぱり33秒使ってきますからね、うん、だからまあ切れ味やっぱありますよね。全然問題ないです、はい、着順的には。ということで、なんか上がりがかかる展開になった時にね、そうですね、ハイペースになった時にまたこうズドンときますから、ぜひ覚えておいてください。はい、はい、足元がね、またちゃんと無事ならね、結構屈腱上げなんで、そこですね。うん、そしてもう一頭いましたね、明田さん、シタンがデビューしました。さあ明田さん、勝たないとダメだと言っていたシタン、負けちゃったじゃないですか。3着にベルテックスと、ベルテックスと合わせを回して、ベルテックスと同じ着順というね。まあやっぱりそこは合わせないといけないかなっていうね。そういうことか。合わせたんですね。そうですね、合わせた。おお、合わせたの、合わせたんですよ。これはなんか結構あのコメントもついてたけど、友達が結構いるんだね、出資同じした。あ、そうですね、結構こう、うん、動画見てくださってる方も、ね、うんうんうん、いるんですけど、一緒に出資したんっていう。そう、したん、全然悲観する内容じゃなかったというか、あの、まあ、すぐ勝てそうだなというふうに思いましたけど、まあそうですね、うん、あのさすが福永騎手というか、うんうん、馬群の中にこう収めて、こう競馬を教えるみたいな形を取りながらこう直線迎えて、で新戦にしては珍しくはなんか結構ペースが速くて、うん、後ろから行く馬たちのこう決着になったんですよね。そんな中ちょっと伸びては来てるんですけど、あの無知に反応して内外にこうちょっとフラフラする形になっちゃったんで、まあ、3着になっちゃいましたね。そこで一瞬なんか本当に直線で消えたんで、みんな多分出資してきた人もそうだと思うんですけど、どうしたんっていう、お、やっぱ思ったと思うんですよ。一瞬消えたんで、あの勝ち馬に消したんですよ。まあやだ、なんか無知で反応してフラフラしてたっていうだけだったんですけどね、まあ、3着は確保してくれたんで、まあ、次はなんとか成長して、え、3着は確保したん、確保したん、あ、そう、で、したんは、はい、あのマーサー投資生活さんと同じ出資してるんですけど、うんうん、あの現地の写真もあの送っていただいたりとか、お、あと現地馬券を買ったので送りますって言われたので、ちょっと届くの楽しみにしてます。ありがとうございました。現地の写真もある、現地の写真もいただきました。これですね、あ、これだ、これね、おお、どうしたんこれ、パドックでなんか撮影したんみたいな。本当ありがとうございます。あの、またあの届き次第動画で、いつもありがとうございます。本当ありがとうございます、嬉しいっす。次はね、今週の出走情報なんですけど、はい、今週はさ、うん、あれなんですよ、ゼウスさんと一緒に出資しているこうアレマーな結果になってしまったアレマーナちゃん、キングカメハメハフルアクラフトというこのキャロットの血統ね、はいはい、リッチダンサーってまだいるじゃん。あのさ、フルアクラフトの兄弟馬で見たら、あのいっぱいいるんですよ、うん、ね、ほらバウンスシャッセのとかさ、コントラチェックとか、そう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 、これがリッチダンサーの子ってこと。リッチダンサーの子がこれだけこう、だからリッチダンサーってそのキャロットの有名なとかさ、すごくたくさんキャロットで出てて、うん、ね、
ほら、コントラチェックだね、重賞勝って、ね。そうですね。うん、何勝ったっけ。この前、あれに、ね、久しぶりに勝ったやつだね。あれ勝ってませんでした。高松宮記念の前哨戦。オーシャンステークス。あ、KO 杯2着だった。あ、キャロットワンツーだな、カトゥードラとね。そうそうだ。はい。で、フラワーカップも勝ってる。あ、フラワーカップ勝ってますね。そうそうそう。はい、そのコントラチェックの、この決闘ね、フロアクラフトの子供、はい、アレマーナ、2戦0勝。なんか前走距離が長かったので、今回はちょっと縮めていくということで、7-4、今回は1ということでね。はい、まあ、ドグマに負けてますね、新馬戦で。はい、ですかね。うん。っていう、アレマーナちゃんと、これ新馬戦ね、これね、2頭、ソラネルとグラストンベリーなんだけど、かぶるだけよ。同じレースにこう登録をしていて、ソラネルはね、覚えてるね。下に書いてある、その下に。あ、ソラネルはキャンセル募集で当たったんだ。この動画でやりましたよね。これね。キャンセル募集のやつ。これですよ。やったじゃないですか。あ、やったね。キャンセル募集。57頭申し込んだやつよ。で、当たった馬か。1頭だけ。そうか、そうか。本当に覚えてる。で、俺が合格発表したやつ。合格発表。それは違うか。それは違ったんじゃない。ソラネル1頭だけ当たった。はい、っていう感じなんだけど、2頭その土曜日の東京の同じレース 1400m の新馬でデビュー予定ということで、はい、グラストンベリーは東に行くんですね。そう、東に来るんですよ、はい、これ富士健さんじゃなかったっけ。ソラネルがこれです。小柄な牝馬なので体の維持を最優先に進め、先週末は軽めの運動に止めました。さばきが硬くなることはないですし、ここまで気持ちも前向きですね。前向きですね。 そこで20日に南 W コースで合わせて追い切りを行い、道中はソラネルが2馬身先行して、直線では内からいっぱいに追われながらも最後は同じ新馬を相手に3馬身先着して終えています。すごい新馬の中で優秀なんですね。そう、ソラネルはね、うん、あの微妙だなと思ってたんだけど、ようやくなんかちょっとこういう明るいコメントが明るいコメントが出てきた。状況もいい感じ。そうそうそう。あ、でもあれなんですね、まだ1004とも限らないんですか。あ、いろいろなんか、うん、いろいろ睨みだけど、まあ一応一番が1004で出したいみたいなことを、言っているルーラーシップ3区ですね。ルーラーシップ母父ステイゴールドの、まあ、人気が全然多分なかったぐらいですね、うん、当たったぐらいだから。それ募集で。そうか、そうでしたね。そうそうそう。これ見てください、もうこれサンデーレーシング、サンデーレーシング、サンデーレーシングだから、もうサンデーレーシングの決勝みたいなもんですよ。はい、さっきもそんな話ありましたね。この馬は、シルクです。で、グラストンベリーに関しては、まあロードの馬ですね、はい、うん、もうロードカナロワです。ロードのロードカナロワ、走らないと言われているロードカナロワ3区、アドマイヤーシャイ、母父キンシャサの奇跡です。この馬ロードで2位にしてるんですよ。ロードの2位ということはもう勝つしかない、ね、もう勝つしかないですね。これ勝つよね、負けらず2位だから。富士健頼むよ、ロードの馬もう本当にいい思いさせてくんないから。あれ、今まで勝ったことあったっけ。デュアラブルが一応2勝はしてる。そうかそうか、うん、そろそろここら辺でね。そうそう、うん、お願いします。グラストンベリーは、これもね、こちら画像がありますけど、10月20日に負荷を高めると良好な反応、またがってくれた古吉ジョッキーも素質の高さを認めてくれていました。今のところは走行時の癖は認められず、普段の様子について注意が必要な部分もなし、東京と新潟のニクラを軸に、ジョッキーを探している状況です。なんか東京っぽいかなっていう、うん、掲示板によるとルメールさんみたい。あ、そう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 、そうなんです、ルメールで東京みたいなのが来ました、ね、来たよ。そういう時に限って新潟とかに行かないですよね。ルメールさんが乗れなくなりましたみたいな。54キロまでしか乗れないんだっけ。あ、そうか、ルメール。あ、でも、そうか、54キロで、54キロですかね。楽しみにしています。はい、はい、そんな感じで、頑張ってほしいなという、今日はね、もう、新馬に2頭同時出しっていうところでですね、なんで同じレースに出るんだ。ばらけてくれるといいね。いや、まあ、一緒に出たら出たら面白いです。まあまあまあ、そうね、2頭出しで、はい、2頭出したら1頭分かってほしいね。1頭しか出ていかない。どっちかにはね、どっちか分かった。どっちかに分かってます。今のはカレンダーにします。10月30日のカレンダーにします。2頭出たら1頭分かってほしいね。最近元さんもさ、全然買い出し頃もやってくるんですか。
みんな忘れてるよ。そうですね、うん、まあ、でもその点さくらしずこさんは毎回そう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 、ありがたいですね。よかったら明日、応援していただけると、はい、皆さんの出走馬にも、サッチアレグッドラック。今日は以上です。それでは今日の動画ちょっとでも面白かったらぜひ、はい、よかった、チャンネル登録よろしくお願いします。最後までご覧いただきありがとうございました。ありがとうございました。